ということでですね、今日はフナタムのハルミックです。超可愛いコスメを使って超絶春っぽい春メイクが完成しましたので、ぜひ最後までチェックしていただきたいなと思います。はい、それでは早速レッツ。はい、じゃあ早速やっていきたいと思います。はい、まずは下地、下地はセザンヌ、これ超いいよ。なんか、ピンクのベースがいいらしい、春は。血色感アップみたいな、ツヤツヤになる。カバーはされるわけではないけど、もう最近時短に命をかけてる。これヒンス、私がご利用してるファンデーション、かわいい。もうフナタも花粉で、ナッシーは目やばい、もう中も皮膚も。ことあるごとにフナシー目腫れやん。せやね、目めっちゃ弱いねん。で、そんなこんなでもう下地これで終わりやからな。超早ない？え、見てツヤツヤ。もう、え、カバー力自体はどうなん？カバー力はこれもこれも特にない。 あの発光する力のツヤみたいな。普段はそういうのが好きやから。で、肌荒れてない時やったらそれ、いいね。パウダーは前に買ったケイト、これいい。うん、良さそう。これ、普通にこれマットのやつ買ったやんけど、全然いいです。鼻と、首周り。続きまして、アイシャドウ。早っ。最近何のやつ使ってるの？最近動画では出すの初めて、多分。おー、新しくしたやつか。そう、新しく買った。ピンス縛りしたい。絶対可愛い。絶対可愛いよな。並んでるだけで可愛いしな。そうで、だってもう、これ後で使うハイライトやけど、これだけで可愛いよ。普段もピンクをちょっと意識したいですけど、一重の人、ピンク、塗り広げたら、蜂に刺されるので、これを混ぜます。ピンク4、茶色6ぐらいで。塗り広げていく。でも最近さ、自分家で秋やと思ってたやん。全然違う。やと思ってたし、こういうのっていうの、淡い色とかを、一生避けてたの。でも最近色もよう着るやん。ねえ、なんか、化粧とかも、なんかなんていうの、抜くことを覚えたっていうか、色とかも、前までやったら、もう赤リップとか、茶色リップ、ドンみたいな、色だったけど、なんか、ちょっとこう、抜け感みたいな。大人になったってこと？大人になりたくなって、で、服とかも、ちょっとさ、色もんとか入れるようになって、ちょっと斜めカット、樋口カットで、それ絶対言う。言ってるから、ごめんなさい。こう3分の1こう広げて、これ塗り方はいつもと一緒な。かわいい、ザ・暖色って感じ。春意識やから。だってうちらなんて言ったって春生まれじゃん。実は春生まれじゃん。そう、うちら春生まれ女だから。春生まれに見えるんかな。何生まれに見える？そんなんあるん？リサちゃんは冬生まれっぽい、そう言われたら。そう、フナは、そう、え、フナッシーのその色本着てるイメージあるから。ここ最近やで、色もん着出したの。これケイト、濃い色で、え、マジで多分秒で終わんで、ほなのメイク。目尻3分の1にも引く。え、何しようかな。いいよ、新しいことしようとしなくて。ほんならこれにしよう、このツヤっぽいやつ。これも超可愛いよ。絶対に塗って、あー綺麗。こんな感じにしといたら、え、買ったの、ほな買ってしまったの。もったいなくて、ここからも出されんねんけど、資生堂のアイシャドウ。あー、デパコスの単色、びっくりした。4000円ぐらいしたやで。あー、こっちだ、こっちだ。なんか、ツヤみたいな、真ん中に抜け足す。あー、綺麗。すごい。やっぱちゃうよな。チュヤンチュヤンって感じ。え、もう超可愛い。今年目指すのはあるよな、大人女子、いい女になりたくてさ、喋り方から変えやらあかんっていうのは一生言ってんやけど。涙袋に塗る、上まず。涙袋は相変わらずあまり作りません。あ、ほんで、この白をたまにもつけて、ビューラーします。炙ってこーぜ、振り切ってこーぜ、ほらブルンブルン。はい、ケイトの下地。ほんなら、これちょっと乾かしてる間に、はい、眉毛描きます。眉毛は特に変わっておらぬので、まずはペンシルで片取る。え、ふなさ、最近大きな買い物をした。何したの？リファのドライヤー買って。
すごいじゃん。ほんまになんかもう3万もするドライヤーなんか、なんか正直見てもそんなん余裕あるから買うんやんって思うやん、思ってた。でもまあそうやねんけど、余裕ができたら買ってほしい。だから美容院でやってもらってやっぱちゃうもんな。そういつもやってくれるやん。だってオイルつけてないのにこんなまとまってることなかったもん。ほんならごめんな、眉毛描いたらピンク、これをちょっとのせる。超春色やん。どうせやってピンクにする、これはビセです。マジすごい変わるな、それで。すごいよ、これめっちゃ発色いいで、やばい。ツンデラ、マスカラはファシオ。コスメめっちゃ春っぽない？ピンク感あるよな。ピンク感あるよな。こういうとこは意識してますから。うわー、きつい、今のダジャレ。やった。やってる。やったわ。やだ、フリアホゲかった。これいいで、ファシオのマスカラ。めっちゃ伸びる。なんか、涙袋のところのラメは、これ。リリービュー。ほんまいいよな。これマジで、大人ラメよな。うん。黒目の下にしとく。この全部じゃなくて、このキュアキュア。かわいい。貼るやん、めっちゃ、うん、これ、アイライン、アイラインもう、ブラウン。また目尻だけ。ああ、色いいな。かわいいな、うん。チョコレートみたい。うん、なんか、優しいブラウンみたいな。うん、オッケー。こんな感じ。で、チーク。チークは、私も変わらず、一生マック。これを、なんか他のところがちょっと色が結構ガーンってしてるので、余白を埋めようぐらいのテンションで軽く広くハイライトジェムのやつを鼻ちょん目頭に置いて、いつものヒンス。なんかな、年々メイク早なっていく。なあ、ここって川北さんが言ってた。唇の上、あ、リップはガチおすすめする。これペリペラ、うん、貼る。コーラルっぽい。そう、重ねて塗ったら超かわいいね。いい色、めっちゃめっちゃめっちゃ貼る色じゃない。うん、まずパーソナルカラー意識した感じするなあ。イエベ貼るなんやったらな、うん、そうやって言われたらその色ばっかり使うやん、うん、その色が似合うようにそら使うやん、うん、似合ってるもん。優しくなるよな、でもやっぱこういう系の色使ったら、うん、完成。正味これ喋らんてやったらいつも15分から20分で終わんねん。でもさ、全部抜いてないね、何も工程、うん、とりあえず髪の毛してきますね。はいはいはい、完成したんの。韓国美人お姉さんになった。へー、めっちゃ良くない？なんかフナも故郷このメイクになるとは思わなかった。あんまりコスメの説明フナも結局しなかったけど、でも全部超おすすめやから、うん、気になったものがあればぜひチェックしてほしいなと思います。はい、じゃあ今日この辺で終わりたいなと思います。チャンネル登録、高評価、無断転載お願いします。それでは一本締め、せーの、春って最高。